本日は貴重なお話ありがとうございました。皆さんの魅力をしっかり書かせていただきますので、原稿楽しみにしていてください。こちらこそ今日はありがとうございました。ありがとうございました。皆さん、ロングインタビューお疲れ様でした。緊張した。私も質問される内容あらかじめもらっておいてよかった。でもまだ実感湧かないな。自分たちのインタビューがリアルオブステージに載るなんて。バンド系の雑誌って言ったらこれっていう雑誌だもんね。ロングインタビューの話を聞いた時、しほちゃんが一番驚いてたよね。だってベース触り始めた頃からずっと読んでた雑誌だし。フリークラスターの前座を成功させたことがきっかけになったのかもしれませんね。ライブに来ていた取材陣も皆さんの演奏を話題にしていましたから。じゃあそのうち音楽番組に出演して生演奏しちゃったり。私たちがテレビで。可能性はありますよ。むしろ狙っていきたいタイミングでもありますね。シュワデリサイダーとのタイアップ曲は今でも人気ですし、ジャムフェス、フリークラスターのライブを経て世間の関心がさらに高まっていますから。何よりより多くの人に皆さんの音楽を届けるためにメディアへの進出は不可欠です。今回のロングインタビューもそのための一歩なんですね。ええ、レオニードの音楽だけでなく、それを生み出す皆さんのことを知ってもらうのも大切なことなので。慣れない仕事で大変かもしれませんが、今は必要なことだと考えています。今後も積極的に受けていくつもりなので、ご協力お願いします。いえ、こちらこそ引き続きよろしくお願いします。インタビュー無事に終わってよかったね。うん。でも私レオニードの結成の話をするとき、ミクたちの話をしそうになってちょっと焦っちゃった。私もすっごく気をつけてたのに何度も言いそうになっちゃったよ。まあしょうがないんじゃない。ミクたちがいなかったら私たちバンドやってなかったと思うし。また一緒にいられるようになったのもミクちゃんたちがいてくれたおかげだもんね。そうだね。でも話してもさすがに信じてもらえないかな。思いから世界っていう場所が生まれて、そこでバーチャルシンガーのミクたちに会っていろいろ相談に乗ってもらったなんて。確かに。それはそれでいいじゃん。だってミクちゃんたちのことも世界のことも私たちだけの秘密にできるし。それより私は記者さんが幼なじみって素敵ですねって言ってくれたのが嬉しかったな。小さな頃からずっと一緒で今でも変わらず仲がいいなんて羨ましいって。でも離れ離れになってた時期があるって話した時は記者さんすごく驚いてたな。そうだね。あの頃はサキが入院してる病院は遠くてなかなかお見舞いにも行けなくて、志保やほなみとも距離ができちゃって、もしミクたちに会えてなくてあのままだったらって思うと本当に良かったな。
またみんなで一緒にいられるようになって。しかも一緒にいるだけじゃなくて、もっともっと仲良くなって、バンドでプロにもなれて、ラブラブでイケイケのハッピーそうだね。でも私がもっと早く元気になってたら、みんなでもっと早くバンドもできて、今頃全国ツアーとかやってたのかな。それはさすがにプロをなめすぎ。そんなことないよ。もしかしたら。はいはい。それよりさっさとお昼食べてミクたちのところに練習しに行こう。はーい。さきの病気がもっと早く治ってたらか。もしそうなってたら中学も一緒に過ごせてたのかな。学校行事にもみんなで参加して、いろんなところに遊びに行って、思い出もたくさん作って、志保やほなみが困ってた時も2人で協力して。こんなこと考えても仕方ないよね。いっちゃん、信号変わっちゃうよ。早く早く。今行く。あれ？なんか静かだね。本当だ。ミクたち今日は練習してないのかな。いちか、みんな。あ、ミク、今日の練習もよろしく。ミク？みんな、一緒に来て。見てほしいものがあるの。何これ？木のあちこちに黒いものがついてる。葉っぱもしおれちゃって元気ないね。さっきリンが見つけて知らせてくれたんだ。昨日はいつも通りだったんだよね。ああ、俺たちで様子を見に来た時はこんな黒いのついてなかったし、木も元気だった。いちかちゃん、何かわかる？植物が黒く変色するのはカビや苔が原因って聞いたことあるけど。この木は思いで成長する木だから、イチカたちの世界の植物とは全然違うはずだよ。うん、そうなんだよね。とりあえずこの黒いのを剥がせないか試してみよう。待って、いちか。黒いものの正体がわからない以上、触らない方がいいわ。でもこのままにしておいたら木が完全に枯れちゃうと思うんだ。大丈夫、ハンカチ持ってるし、黒いのには直接触らないようにするよ。やるにしても二重にした方がよくない？私のハンカチ貸すよ。私のも。ありがとう。じゃあみんなのも重ねて。いっち、気をつけて。うん。あ、この辺が剥がしやすそうかな。いちか、ストップ。